はいどうも、東大阪市生和製大師の岡野です。今回は座骨神経痛をお風呂で10倍治す入浴方法についてお伝えしていきます。この動画を見てほしい人は、座骨神経痛でお尻や足が痛い、しびれる、そして病院に行っても痛み止め、湿布、注射、電気、整骨院に行って腰を揉んだりお尻を揉まれてなかなか良くならない、そして挙句の果てに YouTube でいろんな座骨神経痛のストレッチ動画を見るけれどもなかなか改善しない、そんなあなたは必ずためになる動画ですので、しっかりと最後まで見てください。特に今回お伝えしていく動画の最後ら辺で一番重要な3番についてお伝えしていきますので、必ず最後まで見てください。この動画を見ることによってあなたは自分でお風呂に入るだけで座骨神経痛を解消することができるきっかけになりますので、必ず最後まで見てください。そもそもあなたは毎日お風呂に浸かりますか？もし浸かっていなくて座骨神経痛が治らないっていうのであれば、頑張ってですねお風呂に入るようにしてください。そもそも座骨神経痛がなぜなるのかっていうと、血流不足なんですね。血液の流れが悪くなってます。神経の中にも血液が流れてます。その血液の流れが悪くなるとしびれが出るわけですよね。正座をイメージしてください。膝を曲げて座ってると足がビリビリしびれてきますよね。あれは血流が止まってるからです。その状態がお尻だったり足に出ていると思ってください。じゃあ解決策としては、まず血流を良くしないと話にならないわけですよね。そこで一番改善できる、自分でできる方法、そして毎日できる方法ってなると入浴なんですね。そもそも入っていない人は入るようにまず頑張ってください。そして入ってる前提で今回お伝えしていきます。大事なポイント3つあります。1つは入浴の温度です。2つ目は入浴する時間です。3つ目は入浴剤です。この3つをしっかりと守ることによってあなたの苦しんでいる座骨神経痛から解消されてきますので、今からこの3つを具体的にお話ししていきます。まず1つ目、温度。お風呂の温度はありますよね。ぬるい方がいいのか、熱すぎる方がいいのか、真ん中ぐらいがいいのか、いろいろありますよね。何度がいいのか、実は適切な温度があります。これは40度が一番適切になります。たまにですね、温めたらいいと思ってですね、44度、45度とかですね、結構熱すぎる温度で入る人がいます。そうなるとどうなるかというと、確かに温かくはなります。ただ神経がですね、交感神経といって、要はですね、もう目覚めてしまうわけですよね、熱すぎて。じゃあ血管が収縮するっていうことになります。収縮すると血液が流れなくなるので血流量っていうのは下がってしまいます。なのでおすすめは40度です。40度はちょうどいいというかね、ちょっとぬるいぐらいだと思います。それぐらいにしておくと副交感神経といってですね、要はリラックスする神経が活発になりますので、リラックスしている状態だと筋肉は柔らかくなりますし、血管も拡張といって広がります。広がることによってその中の血液がどんどん流れてくれます。そしてしっかりと入浴しているっていうことになりますので、血液も流れがどんどん良くなります。なので適切な温度っていうのは40度がおすすめです。そして2番、時間です。お風呂にどれぐらい使ってますか、湯船にどれぐらい使ってますか。これを聞くとですね、5分10分ですとかね、いう患者さんがねめちゃめちゃ多いわけですよ。この時間っていうのは20分頑張って使ってください。これがなぜ5分10分だと良くないのかというと、やはりですね、体の深部まで温まらないということがですね、もう一番の問題点です。20分使うことによって体の芯からしっかりとぬくもってくれますし、さっきお伝えしたように血流の流れが良くなりますね。なので頑張って20分入ってください。そして最後3番、これがもう一番大事だと思ってください。入浴剤です。あなたはお風呂に入るとき入浴剤使ってますか？使う使わないどっちでもいいんですね。ただこの座骨神経痛が出ている方に関しては、変な入浴剤使うぐらいだったら、僕が実際に使っている、これマジで使ってくださいっていうやつがあります。実際糸井の患者さんでもですね、もう亡くなったらね、あ先生この入浴剤またくださいっていう風にですね、結構リピート率が高い入浴剤になります。なぜかというと効果がちゃんと出るからです。この入浴剤はマグネシウムバスソルトっていうやつですね。なぜその辺にあるね、まあ要は匂いがいい入浴剤とかがダメなのかというとですね、確かにリラックス効果はあります。もちろんそれはそれで OK です。ただ今回は座骨神経痛に関してお伝えしてますので、痛みを取るっていうことがですね最優先になってきます。じゃあ成分的に何が大事なのかっていうと、マグネシウムには痛みを取るっていう作用があるのと、炎症を抑えてくれるっていう作用があります。そして神経の問題を解決してくれるっていうところになりますので、座骨神経痛にはもってこいなわけです。その他にはヘルニアだったりとかね、脊柱管狭窄症だったりとか、
滑り症だったりとか、まあ、いわゆる痛み全般には効きます。肩こりもそうですし、頭痛にもそうです。ましてやアトピーだったり、そういった皮膚の疾患にもマグネシウムっていうのは体が吸収してくれますので効果が高いと言われています。だからこのマグネシウムの入浴剤をおすすめしてるわけです。ただ単にね、なんかこう気持ちよくなった気分がする入浴剤ではなくてですね、しっかりと痛みを取ってくれる、そういった入浴剤を使ってほしいわけです。変にね YouTube 動画でストレッチ動画探す、もちろんそれもそれですごいいいことです。ただもっと効率よくいきましょう。いつもお風呂に入っているのであれば、入浴剤これ入れるだけであなたの座骨神経痛がもし良くなるのであれば、それって試してみる価値ありませんかっていうところになってきます。実際にこの入浴剤を使ってくれている患者さんっていうのは当院に多くいらっしゃいますけれども、やっぱりですね改善率が全然違います。使ってくれてる人の方がですね、筋肉が芯からですね柔らかくなりますし、症状の改善もすごい早いっていう風に実感するぐらいですね変わってきますので、もし座骨神経痛で悩んでいるのであれば、この入浴剤使ってみてほしいなと思います。この入浴剤ね欲しいなと思った方はですね、まあ下の概要欄コメント欄にですね URL 貼っておきますので、そちらの概要欄からチェックして購入してみてください。これはマジでおすすめです。そんな感じですね、まあ、今回座骨神経痛をですね10倍治す入浴方法っていうところをお伝えしていきましたけれども、この3つもう1回復習していきましょう。1番、温度は40度にしてくださいねっていうふうにお伝えしていきました。2番、時間です。これは20分使ってくださいねっていうふうにお伝えしました。そして3番、入浴剤マグネシウムバスソルトを使ってくださいねっていうふうにお伝えしていきました。この3つをすることによって、あなたの毎日苦しんでいる座骨神経痛が解消されてくるきっかけになりますので、しっかりとですねやってみて、もしわからなければ何かコメントだったりとかねしていただければ返信しますので、ぜひやってみてほしいなと思います。そうですね、今後もねいい情報をどんどん配信していきますので、チャンネル登録、コメント、高評価ぜひよろしくお願いします。そうですね、本日動画が終わりだけ本当にありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。それではさよなら、バイバイ。皆さん、いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今回皆様に4つの無料プレゼントがあります。痛みで悩んでいる方やダイエットや美容で悩んでいる方はぜひ受け取ってください。すべて無料です。 1.LINE 登録で肩こり腰痛パーフェクトブックをプレゼント。 2. 無料腰痛メルマガ講座登録者限定で自分で治せるストレッチを毎日配信。 3.LINE 登録で3日間で痩せる秘訣をプレゼント。 4. メルマガ登録で脂肪リセットダイエットをプレゼント。この4つがすべて無料でプレゼントです。詳しくは下の概要欄にすべて貼ってますのでご確認ください。この4つのプレゼントを受け取ることで、実際にあなたのお体のお悩み、痛みっていうのを自分で治せる、ダイエットや美容で困っている方は自分で痩せる秘訣、綺麗になる秘訣をしっかり学ぶことができます。早めに登録して待っておいてください。それでは今後も応援の方よろしくお願いします。